mm ダメ。まだ終わんない唇が腫れるまでキスする <laughs> やだじゃない唇腫れてもマスクで隠せばいいし休みの日は俺のそばから離さない

何ツンツンしちゃいけないのああ。ごめーん。ツンツン。<laughs> ああ、ごめん。<laughs> ごめん。もうしないから。<laughs> もうどっか行かないで。ね。わ <laughs> かった。 じゃあ、俺の足の間に来て。<laughs> 後ろから牛する。ほら、おいで。 後ろからギューするのも好き。こうやって、お前が動けないように、腕の上からギューってしてさ、俺の足で、お前の痺れた足を、あれ <laughs> まだ痺れてんの <laughs> 怒るよってもう怒ってんじゃん <laughs>。分かったもうしない。ねだからギューさせて。ほわほわなお前を抱きしめてると、落ち着くから。ギュー。 後ろからキスするのも好き本当 <laughs> んとかわいいなお前幸せ <laughs> 俺らがさ初めてキスした時のこと覚えてる 今みたいにキスしたの。お前のことを振り向かせてキスしようと思ったらさ、なんか体勢がおかしくなって、歯が当たっちゃったんだよね。<laughs> その時お前、なんて言ったか覚えてる少女漫画みたいなキスなんか無理だよって笑ったの。 <laughs> 俺ショックでさ。え、これからどうするこの先進む今日はここまでかって。すごい考えたし。なんなら気持ち冷めたんじゃないかって不安になったからね。<laughs> 夫婦じゃないよ。もう、あの時本気に焦ったんだから。 あーもう最悪ってねうんでもいい思い出だね最悪なキスだったけどまたしたくてさ次は成功したいとかじゃなくて単純に唇くっつけたいって思う え、<laughs> 何それってそのまんまだけどなんか唇に物が当たってると安心するってか落ち着くじゃん。 特に大好きなものが唇に触れてるのが一番好きで幸せ。ジュッて軽くしたりさ、ハンッて唇で挟むのも、スリスリーって唇でお前のこと感じるのも。 いいなって幸せだなーってなる <laughs> ぎゅー <laughs> これ以上くっつけないくらいにくっついてんのに全然足んないや。 しくうんしたくなるってエッチなこと <laughs> うんそういう時もあるけど今は違うこうやってイチャイチャしているのが幸せ。 いつでもムラムラしてたらただの猿じゃん。てから、猿に失礼か。<laughs> ほら、低下して。こうして、指を絡めてさ、後ろからぎゅーってして、お前のことを肝心の。 あったかいなーとか、柔らかいなーとか。<laughs> ねえ、すげえ、好きってなる。<laughs> ねえ、こっち向いて。 息かかる唇は立ってるけどまだしないよね俺のこと好きだよね俺ばっかりが好きじゃないよね うん、お前の柔らかいとこ探しちゃう。